こんにちは、ラグ。最近はどうですか？元気だよ。あまたは俺も元気。今日はいい天気だね。そうだな。コーナ君は畳嫌い？ここのコーヒーはとても美味しいらしいよ。そうですか。じゃあ、ラテをどなたみたい。ラテ2つお願いします。ありがとう、ラグ。コーナミスは静かでいいに。すごい頃はファインビルディングはいつもめげてれば。そうだな。見るだけでウクウクするよ。あのプラザはとてもかっこいいみたい。カメラを撮る子。いいね。かわいい思い出になりそう。赤ソルのショップはお土産も売っているかもしれない。じゃあ、後で。विश्वात कोनो जिडोश वा अनाटा नो いい新しいでしょ。この間。सुगोकु काकोई जाने 素晴らしいね。いつか僕もこのかっこいいもの買いたいな。どうする？ここで写真を撮る？いいね。白い写真はインスタグラムに最高だよ。また遊びに来てね。卓球。今日は楽しかった。もちろん、また今度ね。